1988年5月、5代目となった S13 型シルビアは、それまで人気の的だったホンダプレリュードのお株を奪って絶大なる人気を得た。単にデートカーとしてだけでなく、走りを楽しめるコンパクトな FR としても支持を集めたのである。端正なクーペボディは非常に斬新で、好景気の時代を象徴する華々しさにあふれていた。優れた走行性能も見逃せない。当時すでに少数派だった FR のドライブフィールは非常に軽快でスポーティー。これに加えて価格も手頃とくれば、若者の欲求を全て満たしたといえる車だった。エンジンは当初 1.8 リットルの CA18 系を搭載したが、モデル途中でマイナーチェンジを受け、2リットル直列4気筒 DOHC の SR20 系が採用された。トップグレードの軽積みは最高出力205馬力、最大トルク28キロを発揮するターボが。ヒューズとジェイズには最高出力140馬力、最大トルク 18.2 キロを発揮する自然吸気仕様を搭載。足回りはフロントがストラット、リアがマルチリンクで、四輪操舵機構であるスーパーハイキャスを備えたモデルも用意された。ターボモデルの軽図を走らせると、1170キロという軽い車重と205馬力のターボパワーで爽快な加速感が味わえ、さらにバランスに優れたシャシーのおかげで一体感ある走りが体感できた。この車でドリフトを覚えたというユーザーも決して少なくない。チューニングの素材として絶大な人気を誇ったことも S13 型シルビアの特徴だ。 CA18DET エンジンは頑丈で、300馬力オーバーというチューニングにも耐えた。一時期チューニングショップの店先がシルビア一色になったことも、この車の魅力を語る貴重なエピソードと言えよう。